シフトの選択ポジション表示を必ず確認しながら操作してください。B ポジションスイッチ。シフトの選択ポジション表示の位置は車種によって異なります。まずブレーキペダルをしっかり踏み続けます。停車したことを確認してください。B ポジションスイッチを押します。シフトポジション表示が P になります。